海のゴミは町からやってくる。僕はエノシゴくん。いろんなゴミが流れ着いた海岸で毎日一人でゴミ拾い。でもいくら拾ってもゴミが減らない。実は海のゴミの8割くらいはみんなの住んでいる町からやってきてるんだ。どうして町のゴミが海に行くのか。僕と一緒に調べてみよう。町でポイ捨てされたり道端に落ちているゴミは、雨が降ると雨水と一緒に排水溝へ流れ、下水道を通って川に行き、そして川から海にたどり着く。そう、町の排水溝は海につながってるんだ。海にゴミが増えるとウミガメがゴミを食べちゃったり、お魚が住めなくなっちゃったりする。海を守るためには普段からゴミをきちんと捨てることが大切なんだ。みんなで力を合わせて海を守っていこう。みんな、町と海がつながっていること忘れないでね。海にゴミは行かせないぞ。